お疲れ様でございます。さて今日の晩ご飯はこちら、ハンバーグをベースにした洋風お好み焼き、レタスを使ったキャベツの代わりね、キャベツの代わりにレタスをあしらって、中は丸々ハンバーグ、チーズも入ってるよ。そしてお好み焼きソースとマヨネーズで、ご賞味いただきたい。まあチャレンジメニューだね。俺食べたことないけど、どうかな、美味しいかな。ね、実験、皆さんもね、我が家のジャスケのね、ジャスケの皆さんのあれだね、反応をお楽しみください。私も食べたことがないし、味見もしてないんでね、どうなるか広告したい。いただきます。多いでしょう。東日本です。国、メサド。関東は明け方から雨や雪ですが、日中は雪が回復する見込みです。北日本です。晴れ間が出そうです。旭川は明日の朝、今朝より12度も低く氷点下20度まで下がるでしょう。週間予報です。名古屋から那覇の各地、晴れ間の出る日が多いでしょう。松江は水曜日と木曜日に雪の予想です。札幌から東京です。日本海側は水曜日と木曜日、吹雪くところがあるでしょう。関東は水曜日、にわか雨の可能性があります。明日は穏やかなところが予想です。気象情報でした。今日は晴れ間の出る日をお伝えしました。失礼します。こんにちは。なんと村上は初めての海外ロケシリーズになって、今回はローマに来たのね。イタリア初めてですか？イタリアは卒業旅行の時に、大学のローマとミラノとフィレンツェとベネチアっていう定番観光コースの周りに制作しています。それは何、そのゆかちゃんの好きな甘酢の味の方。はい、くーちゃんご飯。はい、味は味つかんじゃないかな。3つ食べてみて。打ち合わせ中、いきなりデヴィ夫人の頭が燃え始めた。デヴィ炎上まで22秒。ターゲットは、くっきりはアイドル時代以来と言う伊藤真理子。早速、偽番組の打ち合わせを開始。まもなく、デヴィ夫人が炎上します。下から持ってくいない。いらない。ご飯はいるの？どういうあれなんだろうね。食べたい人は食べるっていうところかね。くーちゃんほら難しい。これご飯いるの？ご飯いるの？ご好みソースで食べてください。お好みソース、ご飯いるの？こっちの若い子を相手にその表情にご注目。入れてあげる。これ抜かなきゃいけないんだ。
ワンちゃん好き。ああ私もたくさん犬飼ってます。ああ私もたくさん犬飼ってます。どうした？よっ、オッケー。いいよ、ソムリエがいるよ。オッケーオッケーなかなかママもなんか珍しいから。どんな味か。よっしゃ、ちょっとだけ食べてみるか。俺も味食べたことないやつ。いただきます。続いてはとても物腰の柔らかい教育評論家小木ママ。いい匂いする。実はデヴィ夫人がこの日一番楽しみにしていたのはこの方。まさかワニは向かない。それに違いないわとスタッフに熱く語っていたのだ。なんだろう、なんかダメだ。ラジオ使ったら押してね。向いてるよ。なんか温めてんの？全然びっくりした感じなかったわよ。あなた、あなたのが一番つまんなかった。続いてのドッキリは、ネズミちゃんをですね、大量に地べたに合わせて、その上にこう今日のお塩をですね、おいですね、こうチュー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 とともにこうお塩がこうチューチューを入れていただいて、刺身のフレーズから可愛いチューチューが現れるファンタジードッキリ。ちなみに前回音で気づかれたので、今回は無料に対策。さらにチューチューたちも快適に過ごせるようになっています。チューチューパニックまで16秒。ターゲットは大の字おうち。お好みソース、プロデューサーからケーキの差し入れだと言って、チューチュートラップへ誘導。うん、うまい。合う。全部使ったの？うん、まあ、まだ大丈夫？うん。続いては婚活パーティー200回行って結婚した横澤夏子。中で音防音対策してるんですね。うん、やー、びっくりだ。うわー、やだやだ。ちさかりすま、止め、閉じ込められた。夢に出てきそう。ガスペシャルできた。火を当ててまたかけられた長野。先日はこれといったリアクションがなかったな。リアクション、はい、すいません、発表でやろう。4強か。リアクションせえよ。これです。
ダンベルですのでね、こうターゲットがこう座ってまして、こう上からですね、一定場所にこうダンベルを落とすですね、この跳ね返りでこう前まで当てていく。まあそんなアイデアを参考にして、ダンベルが突然飛び出す。前まで当てていく。ターゲットはモデルのエマジャスミン。今そのくらいなのにね。続いては女優久保田真希。久保田。続いてはちょうどよくお茶を手に持って登場した尾形。ストロークやこれ。けど前じゃん。ダメ。夢のような時間を過ごせちゃうサプライズ。どうだね。しかし連れ戻すマネージャーを待てば迫る。赤はなおな。ベターな展開が起きる。地元で大好きなアイドルと突然二人っきり漫画みたいなベタ展開サプライズ。そしてサプライズさせちゃうアイドルは。ロゼはいいの？ロゼはいいの？うん、ロゼでも、ロゼでももう焼きっぽいロゼだね。そして幸せなターゲットは日本中にいるファンの中から熊本で暮らす中学生男子に決定。お父さんの協力を得てサプライズを実行。かっこいいお父さん。こちらが幸せなターゲット、聖太郎くん。なんだろうね、あの白、白明日ね、こっち撮影やっとるやん、ドラマ、何のドラマ、何のドラマも聞いてない、で、特別に見に行って行って、その撮影現場だよ、SKE48 つながり。うん、あれそして翌日、砂おかりの偽撮影現場へ。ご家族と一緒に聖太郎くんはやってきた。そこへ仕掛け人、砂おかりも偽撮影現場。めんどくせえとかって言ったら終わるんだもんな。どこがいいや、ちょっといいや。すごいファンなんだ。
すべてに安心と楽しさを。ニューインプレッサベビー、安心と楽しさをスバル。うまい。うん。ここまでの放送はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。お好み焼きとマヨネーズが合う。何でも合うな。ご飯でも食えんな。ご飯にかけても。これいつよかったの？すみません、今度やってきます。古いより2019年をプライムに400円で見放題。お前のプライム？いや、なんか面白い企画やってるのはネットフリックスとアマゾンだよね。古いマイチみたいな。あいつどんな車乗ってくんのかな。真面目なやつだからな。はい、全力で聞きます。車も真面目なんじゃね。あれ、遊び心あるな。遊び心あるな。遊び心にギアを入れろ。スペーシアギア誕生。鈴木。ロコンドのセールでみんなロコンドル。はい。美味しいよ。今日のお味噌汁が美味しくできたよ。喜んどるセール開催中。私は歩いているサントリーロコモア。1月15日もしも大好きなアイドルが突然目の前に現れたら、漫画みたいなベータの展開が起きちゃうサプライズ。サンプリさん入られます。ありがとうございます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい。テレビでしか見たことないタイトルが目の前に。そうだね。こちっちゃいね。こちっちゃい。これすごいね。マジで。めっちゃ怖い。めっちゃ怖い。芸能人もこういう風になって怖い。芸能界で怖いと思う。芸能界怖いと思うんだ。ちょっと見れない。こんな可愛い。AKB かなんかの先輩。先輩、ずっと言いたかったんですけど、声ガッサ、声ガッサだな。先輩のことが好きです。いよいよ偶然を装い、須田君と生徒君を二人きりに。はい、ちょっと車の方で行きます。はい、わかりました。お願いします。ありがとうございました。次の車へ行くと、途中なの。みたいな。もう一回始めてくれ。遠くから眺めているだけだった憧れのアイドルが、1時間ほどが数センチ遠いのに。何これ。私の熊本の思い出にしよう。すべてを知っているお父さんたちは、おかわり呼吸を済ませてから戻ると、聖太郎くんを一人に。そこに須田あかりが、目の前でわざと携帯に落として、二人は出会います。ここから先、聖太郎くんの動きが予想できないため、あらゆる箇所にカメラを仕掛けて、聖太郎くんをウォッチング。目の前で落ちた携帯の持ち主が須田あかりだったら、漫画みたいな胸キュンサプライズスタート。これしてほしいな。金払うからしてほしいよな。分かった上でいいから。果たしてどうぞ。これを拾えば気づいてはない。
物語が動き出す。気づいてない。鳴らすんでしょ。マジか。まさかこんな人になると思ってないし、気づいてくれないと始まらない。そこで巣立言ったっけ、当たんないだろうと思って応募した。
携帯ケースに当たった。届いた。甘いんだな。軽いでしょ。やっぱ甘いんだよ。辛がってやどうみたいな。甘いの？辛いの？辛口ハニーチキン。今日ケンタッキーにしないの？わかった、うん、割れてたから応募してみたら応募した人少なかったんじゃないかな。まあ、いらないわ、もういらない。服の冬があります。心にあふれる嬉しさがあります。ボケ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 ペシペシです。何なのも知らない。真実のかけらが見つかるまでは。あれは誤認定。科捜研の女から科捜研の男になった。科捜研の男がこの出てきた。誰？生田斗真じゃん。アクション性たっぷりやね。突きつけたくなかった。あなたの判断。これ。どんな真実だ。なんて言ったっけ？錦戸。錦戸。とりあえず科捜研の男。これ。お前はよくやった。感じだったっけ。俺、謎解けたの。なんで木村拓哉のこと拓哉って呼ぶか。ちょっと草薙ゴロのこと、ゴロちゃんとかさ、香取慎吾のこと、香取君とか言うんだ。今、草薙ゴロって言ったよ。草薙ゴロ木村拓哉だけ拓哉って言うじゃん。なんでか分かったの俺。あんた旧姓木村やん。あ、そうそう。だから木村って言うと、うん、自分のことだから、うん、はあ、全然思いもつかなかったよ。大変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 ごめん、うん、大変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 みたいな、いらっしゃいね、バシャにいらっしゃい、ねえちゃん、なんだか見てきました。なんでしょ、なんでしょ、こう、こう食べると押し出されるところてんのように出る耳も。しかし、ペシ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 ペでしょ、厳しいんだよね、マネージャー。私のこと多分人だと思ってないと思う。なんか寂しい言い方かもしれないけど、なんか商品だから、ペチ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 。本当？なんで？マネージャーさんの、うん、自分の楽しみであったり、スターカリさんが、うん、もっと他の人に知られて、うん、自分に仕事を入れたりとかしてると思う。厳しくしてくれる人がいることは、ごちそうさまです。お、今ごちそうも食べてる。せいちゃん大人だね。何テレビ見てんのや。いいじゃん。くじゃん、キャベツ食べないの？食べた。多かったの？今やっと自由の時間、うん、お肉と一緒に食べた自由の時間が。お母さん、あ、おつゆ飲まないの？私のことマネージャーが捕まえに来たら、くにくん、どうする？おつゆ、お母さんのおつゆ美味しいよ。お母さん、ところで出してくから、ちょっと待って。自由の時間だから、マネージャーさんが捕まえに来たら、うん、ペチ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 
二人の追跡を開始。どうなる清太郎くん。私今日大阪から来たんだよ。あ、なんで？いやだ、恥ずかしい。そう、眠くなる。あ、待って、待って。あ、もう森だって。マネージャー。せっかく時間取れたからさ、一緒にいるんですか。まだ帰りたくないよ。いいじゃん、いけるじゃん。大丈夫、身長伸びたと思えば。大きい、ブカブカ。大きい。ブカブカ。わくったな、結構残るかと思ったら。できたりするの。しかし、またもやピンチ。まだお金のところでないし。なんと前方からハンターではなくマネージャーが接近。絶対そうでしょ。隠せる。あっちに行けばいいんだ。ちゃんでよかった。こういうのも含めて私の熊本の思い出にしよう。ね、絶対普段こんなことないもん。嫁何回だ。最初に比べ距離が縮まった2人。長いな。そろそろ。あんたも長い。くーちゃん困るだけね、長いの。じゃあごちそうさますか、はい、ごちそうさまでした。やっぱり座ったらやばいかな。よいしょ。あー、今聞いた。迎える。ごちそうさまでした。バッチー。